ピノさん、あ、どうも。あ、どうも。キニのコースのキノケアコース。キノケアコースで。耳もな、耳もめっちゃ熱いな、耳。ちょっと今外行ってきたからね。ピノさん、横座っていいですか。いいですかね。いいですかね。あ、そっか。おいらカフェしに来たんや。おいらカフェしに来たんや。回してくんやって。ああ。ペットやったらずっと動いてんとだ。そうやで。マックスは起きた時から眠たいし、ドリーミング中も寝てたし、騒ぐだけ騒いで。散歩に反応するのすごい。散歩っていう言葉に。散歩のご飯とおやつと。散歩行く？行く？散歩。行く。行く。最初の上はなんかもう散歩しててめっちゃ気持ちいい。うん。あ、これまだこう。ごめん、ついやんって。海が見れて、観光見れて、夕日が見れて。そんな早いしな。うん？なんで今日そんな早いしな。